じゃあそれでは後半の授業に入りたいと思います。で、前半の最後のところで縦線形集合上の類似積分の話の途中までやっておりました。でもう一回振り返りますと、今度はここの黒板にありますような、豆腐を考える、いわゆる豆腐のような立体の積分を考えるんですけれども、で先ほどの時間 の, その誘拐平間の場合と異なる部分っていうのは、その今ですとこの横方向ですね、X 方向には今まで通りこうまっすぐに切るんですけれども、この Y 方向にはこの切り口をこう少し曲げてみましょうと。でその曲げ方はこの X の関数でこうそれぞれ表しますということですね。で皆さんから見てこの左側すなわち Y の小さい方の切り口はy イコールファイ x という関数で表して、それから右側もしくは y に関する大きい方の切り口は y イコールプライ x という関数でこう表してこう切りましょうと、そういう話です。で、あとはあとは先ほどとのその誘拐計画間上の類似積分と同じように、この場合ですと。今度はその、X の方向にですね、こう今ですと横にこう少しずつ白辺にしていって、でそれを積分をこう足し合わせることでこの、重積分ですね、すなわちこの場合ですとこの豆腐の体積を求めるというのが、この縦線形集合というその、もう少し先ほどより一般的な切り口を持つその立体を想定した類似積分になります。7、8、9、これ10ですかね。でそこで一応今日の後半のアイデアは今のようなこういう話に基づいて行いますが、まずその縦線形集合というのを一応きちっと定義したいと思います。この辺はちょっと教科書に載っている順番とこう少し順番変えてですね、前後してジャンプしながら話を進めていきますけれども、この縦線形集合は教科書では181ページにありますので、必要な方はご覧ください。しかも教科書ではこういう定義っていう形でこう見出しはついていませんので、注意してください。でまず、この φx と ψx という関数を考えます。内容としては先ほどの図で挙げましたようなこの切り口を表す関数だと思ってください。でこれらはx に関する関数なんですけれども。その x の区間 AB で連続とします。であとかつ代償関係は この区間 AB の中で間でそのファイ x アプサイ x がですねファイ x より小さくならないという代償関係があるものとします。でこの時に、まず図も書きますけれども、例えばこういう形でその
まあ、この上の曲線が y イコールプサイ x で、まあ、下の曲線が y イコールファイ x とします。で、この時にそのこの2つの曲線とそれから直線 x イコール a と x イコール b で囲まれた部分、この領域を d とします。一応この d の定義を式で書きますと、ユークリッド空間 R2 の点 xy の集まりで、x 座標は a と b の間、それから y 座標は a とファイ x とプサイ x の間というふうにこう書くことで、この d を定義することができます。でこの d のことをこの y についての縦線形集合と言います。で、まあ、y についてのという言葉が入っていることに気をつけてください。で、一応この D に関する性質でちょっと注意しておきますと、この D っていうのはまず融解です。でそれからもう一つ、この D はジョルダン加速っていうのも言えます。一応これは、まあ、細かく説明することはしませんけれども、その、先ほどのこの縦線形集合上の類似積分の最初の図ですね、最初の図ですと、ちょうどこの xy 平面上のこの立体の底面を表すものと、表すとみなせるわけですね。でその時にその積分可能かどうかということにまあ関わってきますので、一応まあジョルダン加速であるということを断っておきます。で、これはですね、今の定義はその y についての縦線形集合という言葉を定義しましたので、まあ、皆さん、多くの人が類推するかと思いますが、同じように x についての縦線形集合というのも定義できます。それをこれから述べます。2番目は、今度は、具材 y。それから、イエータ y ですね。これを、まあ、y の閉区間 c と d で連続とします。で、かつ、その大小関係に関しては、このエータ y が具材 y を下回らないものとします。で余談ですけど、この具材っていう記号がなかなか書きづらいんですよね。
で、僕も大学1年の時に微積分の授業を受けていて、先生が具材の記号を書いてですね、非常に先生はこう滑らかに毎回毎回正確に同じ形で具材って書くんですけれども、なかなか自分が書くとうまくいかないですね。で、振り返って今自分が書いている記号を見ますと、なんか一個一個ちょっとずつ違うように見えているので、なかなかその自分が授業を受けた頃の先生の域にはまだ達してないと、残念ながら達してませんが、どうかご容赦ください。で、この場合のその領域をちょっと書いてみましょう。同じように、先ほどと同じように XY 平面を書きますけれども、今度はこの Y に関してこう区間をこのように定めるんですね。で、X についてこんなふうに少しこう切り口を変えるということを考えます。で、この時にこの右側の X は大きい方の曲線を X イコールイエタ Y と置いて、で、左側の X が小さい方の曲線を X イコール具材 Y というふうに置きます。で、この2本の曲線とそれから直線 Y イコール C と Y イコール D で囲まれた領域を考えます。で、この領域を E と呼ぶことにします。そうしますと、先ほどと同じようにこの E の定義を数式で書きますと、やはり R2 の点の集まりで、で、X に関しては、今度最初、Y ですかね。Y が C から D の間で、それから X が具材 Y と ηy の間の値を取ると、そういう点の集まりとしてこう定義することができます。で、これを先ほど同様に、この今度は X についての縦線形集合と言います。ですので、先ほどの、その、この、先ほど、この縦線形集合上の累積分の最初の10番目の黒板で書いた立体の図で見ますと、この1番目の Y についての縦線形集合を使って、その領域ですね、このこう豆腐を切ったっていうのが、上の図とこうになるわけですね。で、一方で、今のこの X について縦線形集合でこの立体を切るとどうなるかと言いますと、その場合ですと、この今度は Y に関してですね、つまりこの図です、縦方向に関してはまっすぐ切るんだけれども、その横方向に関してこう切り口をこうもう少し曲げたりとか、あともう少し一般的な切り方をすると。そういうふうにこう切り口をこう曲げる向きというか、その方向を変えるという考え方に対応しているということを確認してください。ですので、この図のように、その切り口の曲げ方っていうのがこう2通りあるってことに注意してください。で、あともう一つ、この集合 E に関しての性質を書いておきますと、Y についての縦線形集合と同様に、そのこの集合 E に関しては E は融解でかつジョルダン加速であるということも言えます。
でとりあえずこれが縦線形集合の定義です。が、まあせっかくですのでここでちょっと一つその例を見てみましょう。まず最初にこの D のその集合をまず式で書いてみます。x の範囲が0から3の間で、y の範囲が0から4マイナス3分の 4x ということなんですが、ちょっと皆さんに考えてもらいたいのは、まずこの領域 D を図示できますでしょうか。x の範囲が0から3で、y の範囲が0から4マイナス3分の 4x です。多分入試、この受験の範囲かと思いますけれども、ちょっとこれ、皆さんで各自でこの領域を実際に書いてみましょう。一応ポイントはここですね。この y が4マイナス3分の 4x 以下であるっていうところが多分ポイントになると思います。ですので、この y イコール4マイナス3分の 4x っていうこう直線を引くと、こう割とこうアイデアが分かるんじゃないかと思うんですが。うん、まあでもあれですね、作図の仕方を見てもこう人によっていろいろな作図の手順やこう体裁があって非常に興味深いものだと思います。人によってはこう定規を使ってこう丁寧に書いてる人もいますし、僕は皆さん見てもらって分かるように非常にこう厳密さに書けるというかいい加減な書き方をすることが多いんですけれども、はい、そうしますと一応こう図を書きますと、この y イコール4マイナス3分の x という直線を引きますと、まあこうなりまして、で x の範囲が0から3で、で y の範囲がこの直線より下の方と、下で、あとかつ、x 軸と y 軸で囲まれる図形ですので、この部分ですね、この部分がこの d となります。で、これは、先ほどのその縦線形集合の定義からしますと、この x についての縦線形集合と y についての縦線形集合という2つの定義をしましたけれども、この書き方をした場合はどちらに当てはまると思うでしょうか。ちょっと考えてみてください。じゃあいいですかね、10秒ぐらい。じゃあちょっと聞いてみますけれども、この書き方の集合で x についての縦線形集合だと思う人、y についての縦線形集合になると思う人、よくわからない人、はい、わかりました。じゃあ、まず正解から言うと、一応答えを言うと、これは y についての縦線形集合の書き方になります。なぜかというと、この
x の範囲ですね。x の範囲をこのようにこの点数でまず表して、平均で表しているところに注目してください。ここでありますように、まあ、0から3の間というふうに、x を平均の範囲で表しています。でそれに対して、この y の範囲は、x の関数で表してるんですね。これを平均、y に関しては、x に関しては平均で、y に関しては x の関数で表しているので、この場合は、この表し方ですと、y についての殺人形集合という表し方になります。で、ところが、この集合に関しては話はここで終わっていませんで、実はこの集合 D というのは、X についての殺人形集合でも、としても表せるという点に注意してください。具体的に、もう一つの表し方を書きますと言ったんですが、ちょっとヒントを書きますので、ちょっと皆さんでどう書けるか考えてみましょう。まず、x についての縦線形集合で表すためには、y に関しては平均間で表して、で、x に関しては y の関数で表します。あ、これ x の平均間か。これは y の平均間。で、こちらは、y の関数。という形で、この d を表せるので、ちょっとここも皆さん各自で、ここを埋めて、この集合 d をですね、x についての縦線形集合で表してみてください。もう少しヒントを述べますと、今 D、こういう三角形のそのシュート内部なんですよね。で、で今度はその X についての縦線形集合ということなので、Y をこう、Y はこの、こうある平均間の範囲内でこう変化させると。で、そのために、例えば1個 Y0 をこう止めた。としますよね、この範囲内でこの図形の中で y0 を1個止めたときにこの x の範囲がこうどう y を使ってどう表すことができるか、ここですね、ここの x 座標をなんか y の関数で表すということですね。どうでしょう。そうですね、きっとそうですね。ごめんなさい、きっとで、ね、ちょっと自分のノート見ないとちゃんと確かめられないので申し訳ないです。一応ヒントを出しますと、この図形で分かるように y の範囲は0から4までです。0から4の平均間です。0から4の平均間で、残りはx の範囲がこの y の関数でどう表されるかってことなんですね。そうですね。大丈夫ですか。ちょっとまだよく分かんないケースいますか。ちょっとわからないけども僕に教わるのは遠慮したいという人がいればですね、TA の中澤さんが後ろに控えておりますので、中澤さんが助けてくれます。大丈夫でしょうか。はい、じゃ一応ちょっと答え合わせしますと、これ実はこの x っていうのはある y0 を止めたときにこの x、あ、ごめんなさい、この
ここですね、この座標の x、ここの点の x 座標っていうのが x イコール3マイナス4分の 3y0 ってなりますので、ですので、ここの y の関数としてこの、ここを表すと、x の範囲を表すと0から3マイナス4分の 3y というふうに表されます。で、これがその x についての縦線形集合となります。で、一応ちょっと皆さんに、注意していただきたいのは、その重積分を行う際には、その積分の、その重積分の順番によって、この積分の範囲をこう切り替える必要があるんですけれども、今のそのようにですね、その縦線形集合を y について表すか、x について表すかっていうので、この表し方をきちっと自分で見つけられるようにしておくっていうのが、積分、重積分におけるこの積分の範囲を導く上で非常に重要ですので、ここをしっかり理解しておいてください。そうですね、はい、じゃあ。一応このことを踏まえまして、その縦線形集合での重積分の説明を続けたいと思いますが、まず一つの大事な性質として、教科書ですと182ページにあります定理 5.9 を挙げておきます。でこれは縦線形集合の上で その積分可能性に関する性質なんですけれども、まずここでは、この R2、ユークリッド空間 R2 の部分集合 D がですね、その、まあ、今説明したような縦線形集合とします。これは x、y、もしくは y、どちらかについてのものでいいです。で、それともう一つは、この関数 fxy が、そのまあもちろん d で定義されていまして、この d において連続であるとします。でこの時この関数 F はこの D においてリーマン積分可能であるという性質があります。というのが、まあ、一つの縦線形集合上の積分に関する一つの性質です。ここまででしょうか。で、それを踏まえて次の定理が、その、まあ、この後半の部分で、一番大事な部分の一つで、その縦線形集合上での その類似積分のが可能であるという性質です。教科書ですと、
また飛ぶんですけれども、場所が飛ぶ、ちょっと飛ぶんですけれども、教科書190ページの定理 5.12 と、それから191ページの定理 5.13 をまとめて説明します。内容としてはその縦線形集合上での類似積分に関する定理です。で、これは主な主張は2つありまして。でそれは何かというと、その縦線形集合が先ほど定義しましたように、x についてのものか、y についてのものかという2通りの定義がありましたので、それに応じて、この定理の主張も2通りの主張がある、もしくはその2通りの類似積分について述べられています。まず最初は、y についての縦線形集合を考えます。これを先ほども定義しましたけれども、xy の点の集まりで、x が a 以上 b 以下の区間で、それから y の方はファイ x とプサイ x で囲まれる領域とします。で、これにおいて、連続な関数 fxy が連続であるということを考えます。連続な関数 fxy に対して、この D 上でのこの fxy の重積分が、これまず最初に、φx から ψx まで fxy をこう y で積分し、それを a から b まで x で積分することで、この重積分が求まるというのが最初の定理です。が成り立つと。ちょっと低いですかね、すみません。少し高くします。先ほどの誘拐平区間上の類似積分と同じように、この場合ですと、先にこの fxy を y で積分しましたので、
この先に y で積分したこの部分っていうのは、まあ、x の関数と見なせるようになるわけです。という点に注意してください。ここまででしょうか。じゃあ、続きまして、今度はすいません、x についての縦線形集合に関する累積分を説明します。今度は、まあ、x についての縦線形集合を考えます。これは先ほどと同じように記号 E を使って表しますけれども、まあやはり xy の点の集まりでして、今度は x についての縦線形集合なので、y は c 以上 d 以下の範囲としまして、それから x は具材 y から eta y の範囲とします。で、関数 fx がこの集合 e で、まあ、連続であるとします。fx ですね。まあ、もちろんこれは重積分可能なんですけれども、その重積分の順番として、今度は先に x で積分します。x で具材 y から eta y まで x で積分します。で、今度はそれを c から d まで y で積分するということで、この重積分が計算できるというのが、この x についての縦線形集合に対する累積分の定義です。で、まあ、先ほど同様に、その最初にこの x で積分したこの部分というのは、まあ、y の関数と見なせるわけですね。ですので、その、まあ、ちょっとこの時間その前の方に書いておきました、このいわゆる豆腐の図を消しちゃいましたけれども、有解変換の積分と同じように、その、まあ、縦に切って、それを
こう重ねるか、あるいは横に切ってそれを重ねるかということで、その2通り、この2変数関数ですと2通りの類似積分の仕方があります。ここまでいいでしょうか。で、今度はそのこの草通りのこの線形集合上の縦線形集合上の類似積分に基づいて、積分の順序交換についてちょっと話をしておきたいと思います。で、これはですね、積分の領域 D が与えられたときに、その D の形によるんですけれども、その形、与えられた D の形によっては、その Y についての縦線形集合として見なすか、あるいはその X についての縦線形集合としてこう見なすかで、こう積分の順序を変えることができます。で、これはすべての D に対して言えるというわけではないんですけれども、ある然るべき条件を満たせば、どちらの x、y のどちらについても縦線形集合で表せるかというのが分かりますので、それによってその積分の順序を変える。で、皆さんが多分身につける必要があるのは、その x についてもしくは y についての縦線形集合っていうふうにこう見方を変えたときに、その積分の範囲をそれに応じて正しくこう決めて積分の計算ができるようにするっていうところが一つのポイントですので、それの例をちょっと見ておきたいと思います。例題としましては、教科書です。191ページにあります、この例題 5.6 というのがありますので、これを取り上げましょう。で、ここでは D として、 D というのは積分領域ですね、積分をする領域 D として、教科書を見ますと、次のように与えられているんですが、曲線 y イコール x 乗と直線 y イコール x マイナス2とで、囲まれた平領域というふうに出ています。ですので、まずこれをですね、この D をこう図示してみましょう。ちょっと皆さんも各自でやってみてください。で、ちょっと注意すべき点は、
これ曲線 y イコール x 二乗じゃなくて y 二乗イコール x ですね。y 二乗イコール x ですので、まあ、こんな形でこう放物線をこう横に倒したような曲線にまずこれはなります。でそれから直線 y イコール x マイナス2ですので、こんな感じですかね。こういう形になりまして、で一応交点の座標を計算しますと、マイナス2ですかね。で、ここが、x 座標が4。それから、y 座標が2。それから、まあ、マイナス1と。で、一応このちょっと今いろいろ事情が理由が後で使うので、ちょっと中身中領域の中は塗りつぶしませんけれども、こんなふうにその今黄色いこう線で囲まれた領域とその周上をが今この D のわけです。でこれをそのまあ重積分を計算するっていうこと で教科書の回答では、その2通りの、その重積分のうち1つのみ書いていますけれども、今のこの D ですと実際に積分の順序を交換して2通りの重積分、類似積分ができますので、一応その例をその計算の仕方を書いておきます。まずこの D をですね、この X についての縦線形集合と表した時の重積分、類似積分をしてみます。でそうしますと、まずこれ、x についての縦線形集合というのはどういうふうに表していたかというと、一応定義に戻って思い出しますと、y について閉区間ですね、 y に関して閉区間として表して、で x はx の区間を y の関数として表していました。ですので、まずこれ y に関してはどこからどこまでの範囲かというのをこれ閉区間で指定するわけですね。するとこの場合はマイナス1から2までということになります。そうすると y に関してはマイナス1から2ですね。であと問題は x の範囲がどこからどこまでかっていうことなんですけれども、例えばそれを考えるには、例えばその y の値をこう一つ止めてですね、でそこでこの x の範囲というのはこの区間ですので、あんまり見えないな、 x の範囲というのはこの区間ですので、これこの区間をの端点をこの y の関数としてこう表します。そうしますと、この端点がそれでどういう表されるかっていうと、これは曲線 y 二乗イコール x っていう曲線でしたので、ここの x 座標は y0 の二乗として表せます。それから、
この直線上のこの点ですね。この点は、この直線は y イコール x マイナス2でしたので、これを x について解きますと、x イコール y0 プラス2というようなふうに表されますので、そうすると x に関しては、y2 乗と、それから、y プラス2の範囲ということになります。で、あとはどうなるかっていうと、あとはその問題はこの積分の範囲をどう定めるかということなんですけれども、ここで x についての線形集合の場合には、まずこの範囲で x で積分します。そうすると、y2 乗から y プラス2まで、fxy で x で積分します。で、これでまずその y の関数を求める。だから、どう積分するかと、この赤い線の方向、この方向ですね。x の方向にこう積分していくわけですね。で、それで、今度は y をこう少しずつ、0から2まで少しずつずらしていって、さらに積分すると。というのが一つの、この、先に x で積分して、次に y で積分する、その類似積分の計算方法です。ここまでいいでしょうか。で、じゃあ次なんですが、今度は、この y についての、縦線形集合で、この積分する領域 D を表してみましょう。で、一応この D の形を見ますと、まずこれ、y についての縦線形集合というのは、x を平行間で表しますので、ちょっと x の範囲、この D が取り得る x の範囲っていうのは、0から4までの間っていうことが、こう図を見てわかると思います。で、ところが、ここでちょっと気をつけてもらい欲しいのは、その y の範囲ですね。y の範囲っていうのが、ちょうどこの x がこう1のところでちょっと異なる。どの直線や曲線で囲まれているか性質がちょっと異なるということに注意してください。x が0と1の範囲では、この D の y の範囲っていうのは、この曲線でこう囲まれています。この曲線っていうのは、何かというと、上のこの0から正の部分は、この0から正の部分は y イコールルート x ですね。それから、0から負の部分は、y イコールマイナスルート x ですので、この x が0から1の範囲は、この積分領域 D っていうのは、このマイナスルート x からルート x の範囲で囲まれています。まずここに注意してください。で、
x が1から4までの範囲は、この縦線形集合の上の部分ですね。上の部分は先ほどと同じく y イコールルート x で変わらないんですけれども、この下の部分がこの直線に置き換わります。で、この直線は何だったかというと、y イコール x マイナス2ですね。そうすると、ここが y イコール x マイナス2。で、上の部分が y イコールルート x。ということなので、この y についての縦線形集合っていうのが、この場合は x の範囲で、ちょっと表現、表し方が異なる、変わってくるということに注意してください。もう一回まとめますと、じゃあまず x が0から1の範囲は、x が0から1の範囲は、この y の、領域っていうのは、マイナスルート x から x のルート x の間です。で、もう一つ、これ和集合でつなげて表すことができますので、x が1から4の範囲では、この y の、d の、集合 d のですね、y の範囲は、x マイナス2から、ルート x というふうに、この場合は、縦線形集合の2つ、異なる表し方で和集合を取った形で表すという点に注意してください。で、この表し方がそのまま、その重積分の計算に反映されます。ですので、重積分を実際に計算する場合には、上の集合上でのこの重積分の値と、それから下の集合上での重積分の値の和で表されることになります。それを具体的に書きますと、まず最初にこの上の縦線形集合での重積分を計算しますので、まずマイナスルート x からルート x まで、これは y で積分します。で、それを0から1まで x で積分します。そうすると、これがまず上の集合ですね。上の集合上でのその重積分の値になります。で、次に下の集合上での重積分の値は、x マイナス2からルート x まで、まず y で積分します。で、今度はそれを1から4まで x で積分します。というふうに、この重積分なんですけれども、y から先に積分する場合には、その積分する領域の縦線形集合としての表し方から、2つの領域に分けて、で、それぞれの重積分の計算して、その和で表すということになりますので、そこを注意してください。ですので、同じ、1つの領域をですね、積分するときに、この領域の場合ですと、積分の順序の交換はもちろんできるんですけれども、その積分の順序の仕方によって、この積分のする領域を今のように、その分割して重積分、累積分を行う必要がある場合、そういうことを分割、領域を分割する必要が生じる場合があります。ということを注意してほしいと思います。なお、今のこの説明では、この fxy っていうのは、そのまま fxy のままに、特にその積分の具体的な値は計算しませんでしたけれども、
教科書の例題では、fxi が x×y というふうに与えられておりますので、実際にこれ代入してもらって、この2通り の, 類似積分をしますと、結果が等しくなるはずですので、そこは皆さん各自で確かめておいてください。ここまでいいでしょうか。あと最後に、あと今日数分残っていますので、この重積分の基本的な性質を一応説明しておきます。でちょっとまた場所戻るんですけれども、教科書ですと182ページの定理 5.10 というのがあります。で、定理 5.10 なんですけれども、と一応問題設定を書きますと、D は有解な加速集合としまして。それから、fxi と gxi は D で定義された有解な関数とします。で、さらにこのリーマン積分可能であるとします。で、この時に、いくつかの性質が成り立つっていうんですけれども、まず、これは、かなり基本的なものなので、多分皆さんもほぼ自明かと思いますが、1番目は、まずこのアルファとベータを実数としたときに、このアルファ F プラスベータ G っていうその関数の実数倍とその和ですね。この和もまたリーマン積分可能で、で、その重積分の値というのも、実際にこの F と G の重積分のアルファ倍、それぞれアルファ倍とベータ倍の和で表されるというのがまず最初の性質ですね。これが F の D における重積分のアルファ倍プラス、G の D における重積分のベータ倍の和になるというのがまず1番目の性質です。
で2番目は、これは積分の大小関係に関する性質で、D において常に fxy よりもその gxy の方がまあ等しいかより大きいならば、その重積分の値についても同じ大小関係が成り立つと。あ、ごめんなさい、これ3番目の性質ですね。これ3番目です。ちょっと2番目は事情があって後で説明します。というのが、まあ、積分の大小関係の関数性質です。で、4番目は、この fxy の絶対値ですね。この絶対値の関数も D で、リーマン積分可能で、大小関係に関しては、この元の F の積分の絶対値に比べて、この F の絶対値の D における積分の方が、まあ、等しいかより大きくなるという関係が成り立ちます。おお、チャイム鳴りましたね。あとそのもう一つ、定理 5.10 というのがありますので、まあ、そちらはについてはまた次の時間に説明したいと思います。ここまで何か質問ありますでしょうか。一応ここまでで、まあ、重積分の特にその類似積分の基本的な手順を紹介しましたので、今後その演習の授業の方でまたいろいろな問題で皆さん練習を積んでほしいと思います。で、まあ、次回はその今日説明し残した重積分の性質を説明しまして、それからもう一つの計算上のメインのトピックである重積分の変数変換の話題に入りたいと思います。ここまで何かありますでしょうか。じゃあ、ちょっとまた2週間空きますけれども、皆さんそれぞれ充実した、時間をお過ごしください。じゃあ今日はこれで終わりにします。お疲れ様でした。